はい、こんにちは、ジャンゴです。今回はクラロワの動画撮ろうと思いますということなんですが、珍しくね、ちょっとコメントでね、アドバイスをいただきまして、ちょっと参考にしてみたいかなということでね、ちょっとデッキいじってみようと思うんですが、まあ、呪文ね、ファイアボール入れた方がいいよと、ちょっと取りだめしちゃってるんでね、反映が遅くなっちゃったんですが、前回からね、ファイアボールは入れてみてますということでね、続いて、ペッカとミニペッカがね、ちょっと陸の効果力で役割被ってるので、ミニペッカは別のやつと入れ替えたらどうですかということで、コメントいただきましたので、なんか他のに変えてみたいかなと思います。で、変える候補として、コメントでくれたのが、工場バーバリアン。工場バーバリアンもしくは、ラムライダー。ラムライダーはね、持ってないんですよね。ラムライダーっていうのはこれかな？確か。あ、そうですね。こちら未所持なので、使えないと。あと、フォグライダー。はい、フォグライダーはレベル7だけど、8に上げようと思えば上げれますと。で、バルーンと、ディガーあたりを候補にね、コメントでは上げてくれてましたね。ディガーっていうのも、未所持なので、こちらもね、ちょっと、使えませんということでね。選択肢3つかな。工場バーバリアンレベル6か、フォグライダーレベル7か、もしくは上げて8にする。もしくはエアバルーン。この3つでね、ちょっと、ミニペッカのとこね、入れ替えて少し試してみたいかなと思います。ということでね、じゃあまずはエアバルーン使ってみますか。はい、こんな感じで、ちょっと戦ってみようと思います。いきましょう。ほい。さあ。あとはね、防衛の時もあんまり橋の前には出さない方がいいですよというようなことも言ってたので、そこも気をつけつつ、ちょっと戦っていこうかなと思います。さあ、相手は、ネクロを出してきたので、でもね、ちょっとね、これは、まあ、プリンセスに関してはね、ちょっと橋の前に出さざるを得ないと思うので、ファイアボール、うまく建物に当てていく、ただこれは打ち消し合って消滅か？はい、という感じですね。まあ最初の攻防としては、ちょっと待った、これはどうしよう。樽がなかったので、ネクロでやりましたが少し受けてしまうね、ダメージ。さあ、バルーンはね、どう使うかがね、入れてみたもののわからないっていう部分もあるんですが、これ逆から出してみようか。バルーンはでも、橋の前でいいでしょ、きっと。ちょっとザップで、止めて何発か入らないかなと。まあ1800ぐらい。さあ、これは当たる。当てましょう。ほい。当て返される。ちょっとね、こっちの方がダメージ大きく受けてますね。タルロはそうか、プリンセスで使わされるからこっちに避けないんだ。それはちょっと良くないね。で、インフェルノタワーが復活してると思うので、そこもちょっとね、良くないところかな。次、バルーン出しにくいよね、ちょっと。インフェルノタワー、来るのを考えると、一旦ネクロを後ろ出ししようか。これで樽が、すぐには飛んでこない。そういう感じになるのか。ちょっと待てよ。さあ、ファイヤーボールを、ファイヤーボールを当てたいね。ファイヤーボールを、インフェルノタワーに当てたい。はい。また立つんかい。そんなすぐ立てないでよ。そんなすぐ立てないでよ。ちょっとこれはまずいね。横だ。ダメだ。いやー、これはいかん。そんなに立てる？ちょ
ダメっすね。はい、ちょっとインフェルノタワーはね相性悪いと思うんだよね。まあめげずにもう一戦いきますか。さあ次は、あ、これいきなり逆バルーン行ってみよっか。どうなるだろう。で、墓出してみて、いやでも思ったよりダメージこっちが受けてるわ。700、500まで削られちゃった。うーん、これもちょっと良くないな。まあまあまあ俺の動きが悪いっていう話なんだけど、プリンスは小骨でなんとか対応できるかと思ったけど、まあこれ結果かな。はい、でペッカの周りに何か来た時に、ファイヤーボールかザップか、ザップ打ちましょうか。はい、本体、タワーに 何本か入ってほしかったがちょっと無理だね。これはファイヤーボール打ちますか。あれ、打っても止まらん。なんてこった。落ちちゃったよ。はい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 。ちょっとこれは良くないな。小骨で突進受けて。よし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 。あー、タワーに入っちゃった。そうか、ちょっと。ネクロを出して受ける位置も微妙だったかな今。あーでも意外なほどにそれが入る。あーって、あーそうなるんだ。へー、まあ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 。あーちょっと待って、バルキリーに当たらない。せめて、あーでもこれ2本折れるな、2本折れるな。いやー、そうですか。ちょっとこれは、ダメか。うまくいかんな。まあでもね、今は無敵の2600負け放題期間なので、じゃあ次ちょっとどうしようかな。ホグライダー試すか。ホグライダーレベル上げて試す手もあるから、そういう意味では工場バーバリアンレベル6先に使ってみるか。ちょっとレベル低すぎる説はあるんだけど、まあやってみましょう。さあ、まあとりあえずお墓出しておきますか。相手もペッカ、相手もペッカか。ちょっとベビドラやだな。ベビドラにはベビドラぶつけて、これはネクロを出して小骨で相手してもらいましょう。はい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 。ただ丸太取って、あーっとちょっと待って、これまずいな。ここでぐわー、そうメガナイトっていうのもね、結構どうしていいかわからないやつの一角なんだよね。かわされたジャンプで、ちょっとそれはないわ。はい、まずいまずいまずい。ペッカで攻撃するか。いやー
ーやられたな今の。メガナイトが厳しい。一応後ろからベビドラつけましょうか。これでなんとか届いてほしい。おっと届いた。届いたらやる気出る。そうね。でネクロ出して、これは、タルを転がしましょう。よし、オッケー。これは牽制逆転じゃない結構。で、使い方これでいいか謎ですが、飛ばしてみましょう。工場バーバリアン、よし、オッケーかな。ファイアボールいらないか。これ結構削れてんな。よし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 。で、ペッカはペッカで釣ろう。ここを変えるために前に出すが、ちょっとこれは嫌だね。いや、どうすべきだった。ちょっとベビドラにね、一方的に殴られてペッカがね、溶けちゃったのは良くない。あ、でもこれファイアーボールで取れるじゃん。取っちゃおうか。はい、オッケー。ファイアーボールはこういう時にいいね、火力があるから。それでペッカね、倒す。よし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 、もう一本折れるんじゃないかな。だったら、あんま折れないか。まあでも守り切ってこれは勝ちですね。オッケー。あ、なんかバルーンより感触いい気がするな。まあたまたま一回勝っただけかもしれんけど、バルーンより感触良さそうだぞこれ。さあペッカ出していきましょう。相手はベビドラ逆サイド。これはどうしようかな。ちょっと、打っとけよかった。まあまあまあ結果論か。さあ、そしてちょっとネクロ無駄に出してしまった気がするが、ただペッカも結構入って互角。これならまあやれるかな。これ逆サイド攻めつつ、タルコ動かしていく。さあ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 、いいんじゃないなかなか。おっ、っていうかこれ強くないか、工場バーバリアン思ったより。ベビドラで取りましょうか。小骨は小骨ベビドラで取りつつ、まあネクロまで取れるかうまく。このベビドラー、いや、いらない。これはむしろ墓で釣ってファイアボール当てて、それでも結構丈夫だね。しまった、ファイアボール打っちゃってる。ザップだとダメですね。まあでも一撃入れる。オッケーオッケーオッケー。取った取った。さあさあさあ、そして群れは残りベビドラで処理して、かなり良くない。あー、待った待った待った、迷っちゃった。これむしろ気にせず、突っ込ませた方が痛そうじゃない？オッケー。あー、それはちょっと邪魔だな。ここで取る、ここで取る。ペッカ再出し。あー、そっか、ネクロで寄せられる。あー、ちょっと待って、それはやっぱりまずい。落とされる。やばい、やりすぎちゃった。
た。ちょっと待って、よくやるんだよこういうの。よくないよね、やりすぎ。いやなんかこれしっかり守ってれば勝てた気がするな。ちょっとやりすぎた。あーでもなんか工場バーバリアン意外と感触はいい。レベル6でこれだからレベル上げればもうちょっといけんじゃないかなっていう気はする。まあでもちょっとホグライダーも試してみましょうか。だからね、ホグライ、あれホグライダーどこだ、あれいなくなっちゃった。あ、いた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 。ホグライダー試してみましょう、次は。行きましょう。さあ。ああ、ちょっといきなりたるか。ちょっとたるに対応できる手札がなかったから、ペッカで取りますが、逆側に、ホグライダー出しましょう。おっと、ですか。ちょっと待って、墓出しとかないとやばい。で、樽転がして、ちょっと対応が遅いな。でも相手バレルもあるから樽使っちゃうと良くないんだよなこれ。いやーダメだ、やっぱ当てんの下手くそだ。当てんの下手っていうか今のはちょっと遅すぎた。工場バーバリアン逆にやられましたね。レベル9か、強いな。ちょっとやっぱどれを使うにしても練習が必要だな。まあこれはちょっと落としたと思うんだけど、これいや一応ペッカー縦にして後ろからねちょっと、ペッカー縦にして後ろからねちょっとネクロに攻撃してもらう形を取りますが、ペッカー溶けちゃった。しょうがない、ベビドラでなんとかしましょう。でねちょっと耐え忍んだところで、向こうにね攻撃を入れれてないのでちょっと厳しそうなんだよね。ちょっと墓出して相手はネクロで来る。まあこっちもちょっと骨増やして、あーでもそこにベビドラ出せちゃうのか、つらいね、つらいわそれは。まあ、ペッカ直撃、ネクロ取るで、ザップしてベビドラ出してこれで攻め込もう。運が良ければなだれ込めるはず。いや分かんないけど、あーダメだ、ペッカ溶ける。ミニペッカで殴られて終わり。はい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 、あー矢の雨も飛んでくる。さあ700、いやダメだ、ボーッと見てる場合じゃないっていうか、ちょっとダメでしたね。泣いときますか。今のはフォグライダーがどうだったかがよくわかんないからもう一回行こう。ただ、バルーン、ホグライダー、工場バーバリアンの中で言うと感触良さげだったのは工場バーバリアンかもしれないかもしんないけど、でも分かんないよね、相手がどうかっていうこともあるから。あーまあ逆からじゃあホグライダーとベビドラで攻めてみようか。さあちょっと見慣れないおじさんが出てるが、ザップ間に合わない。ただこれね、どうすればいいのっていうのがよく分かってない。痛え。思ったより痛い。あ、オッケーオッケーオッケー。なんかあの岩を投げてきそうな気はしたからね、ちょっと、直線上に置きたくなかったから橋の前に出しましたが、ああいう感じなのね。
さて、次は一旦墓置いとくか。で、ペッカは相手のなんかデカ物が来た時にそいつを倒しながら出していくか。ってことで一旦ホグライダーで攻めよう。さあホグライダー、あれ何もしてこなくなった。で、ここでベビドラ出して、あの骨のやつ、浮いてる骨をベビドラで取って、で、この岩投げおじさんはペッカで倒しましょう。オッケー、これで攻め込む。これで攻め込む。ちょっと出すの遅かったな。樽が良くなかったか。樽だと距離がなんか足んなかった。そうですか。ファイヤーボール打ち込む。オッケー、結構丸ごといった。無駄ザップ、やるんだよ無駄ザップ。良くないね。ホグライダー出しましょう。ザップ、あっちはザップ無駄じゃない。ずれてるね、ずれてるね。良くない、良くないラインにずれてるね。さあ、ただこれはちょっと守ってもう一撃入れれば勝ちが見えてくる感じがするので、頑張ってやっていこう。 OK、 これはちょっといけそうな気がする。よし、いけ、もう一発。っていうかファイアボールよ。 OK、よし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 。ユニットを応援してる場合じゃない。ファイアボール打てっていう。オッケーですね。今のはまあ勝てましたね。もう一回ぐらい行ってみるか。さあ相手は、これタワー巻き込みつつ打っとくかも。これはありでしょう多分。ちょっと痛い、小骨が残ってしまった。で、全部消滅して何も残らない。さあ、墓出しときましょうか。で、樽転がして、でも樽の位置ちょっと前すぎたか。さあ、これはしっかりファイアボールで取る。オッケー、なんか今回上手い人みたいな動きをしてる気がする。いや、わかんないけどね。さて、おっと、これは、一旦ネクロ出して、いや間に合わない間に合わない、何やってんだ。いやいや、急に下手になった、急に下手になった。落ちる、バカ野郎って感じだな。そうか、大失敗だな。まあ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 、でもまだなんとかなるかもしれん。結構入ってるよ骨。OK、 ちょっと待って、ペッカとりあえず出して、で、こいつは樽で取っちゃおう。樽で取っちゃって、突進を墓で受け止める。さあ、こっち守ってる間にペッカが刺さるでしょうと。もう捨ててるのか。
はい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 。もう一回ペッカ突っ込みますか。さあネクロ出してペッカと、ファイアボール打ち込んで、そうですかそうですか。待ってね、これは、しっかり受け止めて、ベビードラでね取りましょう。やーっとは間に合った。よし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 。さあ、オッケー、間に合う、まだいける。さあ、骨が来る、来ないか？来た。微妙。ちょっと今のは微妙か。ちょっと微妙だな。さあもうちょっと、さあなんとか守って、まずい。ちょっと守りきれないか。あー、やばい、やっちゃった。そうですか、ちょっとダメだねこれは。はい、なんかこれもね、うまい人は勝てるんだろうなみたいな感じが強い。ホグライダー、そうだな、どうしようかな。もっかい工場バーバリアンでやってみるか。工場バーバリアンちょっとレベル上げる？ノーマルならワイルドカード、あれ工場バーバリアンってノーマルじゃないの？レアか。ちょっと1だけ上げようか。1000だもんね。1000だったらいいよ。はい、これでやってみましょう。さあ最初はじゃあネクロでも出しとくか。で、逆から突っ込んでみよう。ベビドラの追撃で出して。さあどうする。オッケー、防げないのか防がなかったのかよくわからんけど、こっちはファイヤーボール打ち込めば十分。オッケー。あ、落としてんじゃん、そんなに。あ、オッケー、これは大満足。危ねえ、間に合った。どこ出すか迷ってる間に落ちるからね。あ、ちょっと待って、間に合わない。危ねえ。危ないけど小骨で受けたいよね、ネクロマンサーに攻撃されないように。まあまあまあ、でもこれは1本落としたので、あとはしっかり守れば勝てるはず。欲を出してね、タワー取ろうとか思わなきゃ大丈夫なはずなんだよこれ。さあザップ、よし、生き残るのはでかい。さあ
これレベル11だとファイヤーボール打ってもうわー3分の1ぐらいしか減らない。俺のファイヤーボールのレベルが低いのかっていうかそういう話だなきっと。さあ相手のネクロを2人がかりで抑え込んでしまいましょう。でこれはもうペッカで受ける。さあここではジャップ間に合う。よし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 。さあベビドラはねベビドラで取る。ファイヤーボールもねあんま効かないからね。さあ工場バーバリアです。向こう攻めつつ反対側からキングタワー狙っていく。さあこれは、ファイヤーボールで、あーっとイザロに当たらない。待ってくれちょっと待って、あぶねー。おー587、危なかったね。やっぱ攻めすぎ後半。あーでも勝てましたね。もう一回行ってみますか。やっぱバルーンとかよりはホグライダーか工場バーバリアンの方がしっくりくる気はするねこれ。とりあえず墓出しとくかと思ったらそれが飛んでくる。はい、あファイヤーボールか。これこのまま、攻めてみるか。コストがどの程度。おーっとそれはちょっと無理だね。まあちょっと味方の陣地で迎え撃とう。味方の陣地で迎え撃ってうまく、タワーのね攻撃で落とせるように迎え撃ちましょう。オッケーオッケーオッケー。これだったらまあ一応ニコニコしておきましょう。うん無駄ファイヤーボールかもしれん。オッケーニコニコしときましょう。おーおーおーおお、このままいけちゃうんじゃないの。おーおーし、いいね。これはなんだったらキングタワー狙いたいよ。後ろから出すか。あれあーそれはちょっと良くない。さあさあさあ、しかし2500、2400まで削った。相手のミニペッカはペッカで取る。間に合うよねと。よしオッケー。さあさあさあ、そして、お墓出して、ただ相手のペッカの方がレベルが高いので、相手のペッカのがレベルが高いので、あこれまずくない。まずいまずいまずい。どうすればいい。ちょっと待って、あーまずい、調子に乗った。いやーだー、いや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 、ちょっと待ってちょっと待って、これはまずいね。ペッカでミニペッカ取る。さあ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 、ああ謎の、いやちょっと待ってくれ。あー400、怖い。
ちょっと待て。よーし、危ねえ。はい、なんとか勝てましたね。よし、じゃあちょっとね、このミニペッカのところに、工場ワーバリアンを入れた形で、少しね、練習してみようかなと思います。ということでね、今回は、これで終わります。あ、そうだ。一応ね、手持ちのカードを動画内で載せといてくださいというようなことも、コメントでね、言われてたので、今こんな感じですっていうのを一応ゆっくり、載せときます。最後に。はい、こんな感じです。終わります。ありがとうございました。ういしょー。あれ？ういしょー。